今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこと山形新幹線、翼。東北新幹線、はやぶさと秋田新幹線、こまち。どっちかな？この電車は連結している東北新幹線、やまびこと山形新幹線、翼。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、那須野。上越新幹線、谷川。どっちかな？この電車は東北新幹線、那須野。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は、北陸新幹線、白鷹。東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は東北新幹線、やまびこ。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、那須野。北陸新幹線、浅間。どっちかな？この電車は北陸新幹線、浅間。かっこいい新幹線だね。今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこ。山形新幹線、翼。どっちかな？この電車は東北新幹線、やまびこ。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこ。上越新幹線、時。どっちかな？次は中浦和、中浦和。オレンジは右側です。この電車は上越新幹線、時。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、北陸新幹線、輝き。東北新幹線、はやぶさ。どっちかな？この電車は北陸新幹線、輝き。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、那須野。北陸新幹線、浅間。どっちかな？この電車は北陸新幹線、浅間。とてもかっこいいね。今からやってくる新幹線は、北陸新幹線、白鷹。東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は東北新幹線、やまびこ。少し難しかったかな？今からやってくる新幹線は、秋田新幹線、こまちと東北新幹線、はやぶさ。山形新幹線、翼と東北新幹線、やまびこ。どっちかな？
この電車は山形新幹線翼と東北新幹線やまびこ。わかったみんな、すごいね。今からやってくる新幹線は東北新幹線はやぶさと秋田新幹線小町。東北新幹線やまびこと山形新幹線翼。どっちかな？この電車は東北新幹線はやぶさと秋田新幹線小町。ちょっと難しかったかな？今からやってくる新幹線は北陸新幹線白鷹、東北新幹線やまびこ。どっちかな？この電車は北陸新幹線白鷹。正解できたみんな、すごいね。今からやってくる新幹線は東北新幹線やまびこ、北陸新幹線白鷹。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこ。正解できたかな？今からやってくる新幹線は北陸新幹線輝き、秋田新幹線小町。どっちかな？この電車は北陸新幹線輝き。かっこいい新幹線だね。今からやってくる新幹線は山形新幹線翼と東北新幹線やまびこ、秋田新幹線小町と東北新幹線はやぶさ。どっちかな？この電車は秋田新幹線小町と東北新幹線はやぶさ。とっても速いね。今からやってくる新幹線は東北新幹線やまびこ、北陸新幹線白鷹。どっちかな？この電車は北陸新幹線白鷹。正解できたかな？今からやってくる新幹線は東北新幹線はやぶさと秋田新幹線小町、東北新幹線やまびこと山形新幹線翼。どっちかな？この電車は東北新幹線はやぶさと秋田新幹線小町。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は東北新幹線やまびこ、北陸新幹線白鷹。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこ。正解できたかな？今からやってくる新幹線は北陸新幹線あさま、東北新幹線那須野。どっちかな？この電車は東北新幹線那須の E2 系という車両だよ。
今からやってくる新幹線は、東北新幹線、那須野。上越新幹線、谷川。どっちかな？この電車は、上越新幹線、谷川。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこと山形新幹線、翼。東北新幹線、はやぶさと秋田新幹線、小町。どっちかな？この電車は、東北新幹線、はやぶさと秋田新幹線、小町。ちょっと難しかったかな？今からやってくる新幹線は、秋田新幹線、小町と東北新幹線、はやぶさ。山形新幹線、翼と東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は、秋田新幹線、小町と東北新幹線、はやぶさ。ちょっと難しかったかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこ。北陸新幹線、白鷹。どっちかな？この電車は、東北新幹線、やまびこ。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は、秋田新幹線、小町と東北新幹線、はやぶさ。山形新幹線、翼と東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は、山形新幹線、翼と東北新幹線、やまびこ。すごいスピードで通過したね。今からやってくる新幹線は、上越新幹線、時。東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は、上越新幹線、時。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、北陸新幹線、白鷹。東北新幹線、やまびこ。どっちかな？この電車は、東北新幹線、やまびこ。みんなは正解できたかな？今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこ。北陸新幹線、白鷹。どっちかな？この電車は、東北新幹線、やまびこ。正解できたみんな、おめでとう。今からやってくる新幹線は、東北新幹線、やまびこ。山形新幹線、翼。どっちかな？この電車は、東北新幹線、やまびこ。正解できたかな？今からやってくる新幹線は、秋田新幹線、小町と東北新幹線、はやぶさ。山形新幹線、翼と東北新幹線、やまびこ。どっちかな？
この電車は秋田新幹線小町と東北新幹線はやぶさ。正解できたみんなすごいね。今からやってくる新幹線は上越新幹線時、東北新幹線はやぶさ。どっちかな？この電車は上越新幹線時。わかったみんなすごいね。今からやってくる新幹線は東北新幹線那須野、北陸新幹線浅間。どっちかな？この電車は東北新幹線はやぶさ。すごく速いね。今からやってくる新幹線は山形新幹線つばさ、東北新幹線やまびこ。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこ。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は上越新幹線時、東北新幹線やまびこ。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこ。正解できたかな？今からやってくる新幹線は東北新幹線やまびこと山形新幹線つばさ、東北新幹線はやぶさと秋田新幹線小町。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこと山形新幹線つばさ。真剣に考えてくれてありがとう。今からやってくる新幹線は東北新幹線はやぶさ、上越新幹線時。どっちかな？この電車は東北新幹線はやぶさ。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は東北新幹線やまびこ、北陸新幹線白鷹。どっちかな？この電車は東北新幹線やまびこ。みんなはわかったかな？今からやってくる新幹線は東北新幹線那須野、北陸新幹線浅間。どっちかな？この電車は北陸新幹線浅間。正解できたかな？今からやってくる新幹線は山形新幹線つばさ、上越新幹線時。どっちかな？この電車は上越新幹線時。とっても速いね。